騙されたと思ってやってください。ほんとうめえからこれ。どうも料理のお兄さん、リュウです。精一杯の元気です。ということでですね、今回ですね、私が作らせていただくのはですね、初めてかな、僕のレシピじゃなくてですね、僕の母親のレシピなんです。母の味なんですよ。僕はね、母の味と言ったらね、もうこれニラ炒めで、皆さんニラって多分そんなに簡単にみんな食べないと思うんですけども、炒めるだけでものすごいうまくなっちゃうんだ、これ実は。これを母がどうやって作ってたのかっていうのを僕がヒアリングして再現したっていうレシピなんですけども、まあうまいのはこれ、特別なことしてなくて、これ本当レシピかみたいな感じなんですけども、意外とねこの食べ方してる人あんまいないんですよ。なので僕は皆さんに伝えたい、今回は僕の母を思いながらニラ炒めを作っていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料説明もうねほんと簡単なんです。これニラ一束、大体ね100、さっき測った 120g ぐらい。あと、ひき肉、合いびき肉です。あの豚ひき肉でも美味しくできるんですけども、合いびき肉今回使います。 100g。 あとね、もう調味料だけ、あ、一番大事なのはこれね、味の素。別に、ね、案件とかじゃないですけども、味の素絶対使ってください。 これだけです。いやですね、母の味を再現するのに何が重要かっていうと、やっぱ母のね思い出すことが大事だと思ってます。なので僕と母との思い出っていうのはやっぱりね、昔ねよく母に連れて行って飲んでたんで、かなりで、その時に覚えたお酒、飲みながら母のことを思い出したいと思います、はい、やっぱりね今日ですね一番飲みやすい、本当に。でレモンはねやつ切りです。これ絞って、はい、チューハイレモンですよ、これね。お母さんが飲みに連れてってくれたおかげでこんなに成長しました。ありがとうございます、お母さん。今見てるかもしれないけどああ、母の味がする。じゃあね、やっていきたいと思います。これね、超簡単ですから。まずね、ニラを切ります。でね、ちょっとね、ここら辺あの土噛んでるんで洗ってください。洗ったらよくね、水気切ってくださいね、これね。断面ね、大体ね、3、4センチで切ってください。これこんな感じですね、はい。でもうね、炒めていく。じゃあですね、フライパン火にかけてください。で、ここに油です。絶対油、はい、まあ、これ小さじ2ぐらいでいいですかね、はい、こうやってください。で、フライパンが温まりましたら、お肉入れていきます。で、ここに塩コショウ、これね、僕の母はね、あの味塩コショウしか使わなかったので、味塩コショウを使います。これはもう母リスペクトです。で、ポロポロに炒めていきます。入りすぎると家庭感が出ないんですよね。で、ニラ入れていくんですけども、ニラ入れるときに、芯の部分から、あの茎の部分から、これ茎の方が硬いんでね、こっちの方から入れてください。で、ザッザッザッ、そしたらですね、他のニラも入れていきます。こっからはね、結構ね、さっとっていいです。ニラってすっごく火の通りがいいんで。そしたら、だいたい軽くでいいです。3振りぐらいで、仕上げ大さじ半分のお醤油です。で、これでざっと炒めてます。これが母の焼き炒めです。よっしゃ、じゃあ盛り付けていきましょう。はい、じゃあね、盛り付けていきます。もうね、あのニラ葉の部分入れたらもうさっとでいいんでね、あんまりやっちゃうとニラのシャキシャキ感が全然なくなっちゃうんで、騙されたと思ってやってください。ほんとうめえからこれ。はい、じゃあこれでですね、僕の幼い頃の母の味ですね、母のニラ炒め完成でございます。はい、それではできましたので食べていきたいと思います。いただきます。あー、お母さん、じゃあいただきたいと思います。ニラの香りがいいね、これね。いただきます。ここまで再現できるか。うめえこれ。
なんでこんな変哲もない味なのに、なんでこんなうまいんだろうね。でね、これはある意味僕の至高シリーズは絶対に到達できない味なんですよね。これね、思い出補正みたいなのが強いって。俺ね、ほんとうまい。これうん、お酒もすごい進むんだけど、ご飯が食いたい。うますぎる。ここで味変カンフィネーションいきたいと思います。これ絶対ライブ合うから。はい、ここはもう僕の料理研究家としての範疇ですね。これね、うん、カバータン、いつもの俺の味に近づいてきた。お母さんのニラ炒めで育った僕は料理研究家としてやっております。僕のルーツはこれでございます。お母さん、全然ライン無視してすいません。ビデオレターみたいになってる。今度また昔みたいに飲み行きましょう、お母さん。ということで今回はありがとうございました。はい、どうもー。もう一回、はあ、ちょっとテンションが低い。なんでこんなテンション低いの。 YouTube はテンションが高くないとみんな見てくれないんだから。じゃあもう一回いきます。